さん、こんにちは。あちのです。今日はですね、スペインワーホリの生活費、そしてどのぐらい貯金をしてきたか、そして今私がアルバイトで稼いでるスペインのお給料について暴露していきたいと思います。それでは最後まで見てみてください。 Let's get started。 まずですね、私の生活のリズム的な感じをまずお伝えしていきたいんですけど、私はレストランで働いておりまして、だから週5ぐらいで賄いが出てます。なので、まあ、週 2,3 ぐらいは外食とかしてるんですけど、まあ、外食といってもね、バルとか、まあ、居酒屋みたいな感じのところに食べ飲みに行ったり、レストランに行ったり、それかなんか普通にそこら辺で売ってるマックとかタコベルとか、なんかファーストフードとかのやつをテイクアウトして家で食べたりしてます。あとはなんか自炊とも言わないんですけど、まあ家で別にそんなにお腹空かない時はスーパーで果物とかサラダとか買ってなんか食べたり、あとはパンとかが家にあるので、そういうところになんかジャムつけて食べたりみたいな感じのことはしてるんですけど、なんか本格的に日本食とかなんかの料理を作ったりとかしてないんですけど、まあそんな感じで私はスペインで生活をしています。で、早速私の生活費に関してなんですけど、固定費からお伝えしていくと、私は今500ユーロの家賃のところに住んでます。で、500ユーロには、まあ、Wi-Fi とか水道ガス、水も全部含まれてるし、なんかスペイン人のお母さんと娘さんと住んでるんですけど、まあ、家にあるものは何でも使っていいよって言われてるので、普通にシャンプーとかコンディショナーとか、あとトイレットペーパーとか、そういう生活必需品は買わなくてもいいですし、たまにね、料理してその余ったものとかスープとか肉とか、まあ、普通にご飯、スペイン料理をたまに作ってくれて、それを残しといてくれてるので、そういったものも提供してくれる感じで、結構私は恵まれてるかなみたいな感じで、ちょっとホームステイに似てるかなみたいな感じの生活を送ってます。あとベッドシーツとかもね、週1でね、新しいものを変えてくれたり、あとタオルとかもね、綺麗なものを使わせていただいてるので、なんかそういった意味ではなんかすごい甘えてる部分は甘えてみたいな感じで、いい生活を送っております。で、場所的にはちょっとなんかスペイン人のローカルの人が住んでるようなところに住んでて、シティに住んでるみたいな感じではないんですけど、でもすごい田舎ってわけではないんだよね。だからシティの中心、カタルーニャ広場から電車で20分のところに住んでます。だから場所的にも結構私は気に入ってます。だけど私の周りの友達とかを見てると、まあ、家賃とかがね、400ぐらい、350から450ぐらいのところに住んでる人が多いので、全然自分にこだわりがなくて、なんか見つける方とかね、うまければそういった500ユーロよりも全然安く住めるところもあるので、ちょっと参考にならないかもしれないんですけど、まあ、大体家賃はそのぐらいです。次は携帯についてお話ししていきます。携帯はですね、皆さんこっちにいる人はSIM カードのプリペイドカードっていうのを使っていきます。皆さん日本の携帯で契約されてる方は多分 SIM ロックに SIM にロックがかかってるんですよ。だからそれをフリーにしてこないと海外では使えないので、 SIM ロックフリーを必ずしてきてください。私はそれをしてきて、こっちではプリペイドカードを契約してというか買って使ってるんですけど、28日で20ユーロかかるオレンジの SIM カードを使ってます。なんかね、他にも種類があって10ユーロとか15ユーロとかいろいろあるんですけど、タイミング的にね、私がオレンジで買った時に20ユーロのものしかなかったので、それしか買えなかったんですけど、なんかちゃんといろんなところ、いろんな携帯会社をはしごすれば、もうちょっと安いやつも見つかったのかなって感じがします。なので、まあだいたい携帯のSIM カードは10ユーロから20ユーロぐらいです。次に交通費に関してなんですけど、バルセロナはバスとか電車とか乗るときはなんかカードが必要なんですね、紙ので、その定期券みたいな感じのカードを事前に買っとく必要があるんですけど、そのカードにも種類がたくさんあります。で、大体こっちに長期的に住んでる方は1ヶ月乗り放題のものを使ってる人が多いかなっていう感じがします。スペイン人の友達も結構それを使ってます。1ヶ月乗り放題で通常40ユーロします。
だけど今ねスペシャルな期間になっていて、コロナでなんか結構制限がかかってるみたいな、なんかよく理由はわからないんですけど、今だけなんか通常40ユーロなんですけど 50% 引きの20ユーロで1ヶ月乗り放題っていう券が売られてます。で、私自身は若者向けのカードを使ってまして、ティーホベンっていうカードなんですけど、90日間で80ユーロ、通常80ユーロで乗り放題です。だけど今はそのさっきのねコロナのよくわかんないやつのスペシャルセールで 50% 引きなので90日間で40ユーロで乗れてます。これかなりお得なんですけど、結構もう本当に東京と比べ物にならないぐらい交通系はマジで安いです。次に食費なんですけど、さっき言ったみたいに私は自炊しないんですね。で、スーパーで買うとしてもフルーツとか、あとお水とかお菓子とかなんですけど、なんかフルーツはなんか日本とあんまり変わんないかなっていう感じです。量は多いんですけど値段はあんまり変わんないっていう感じで、お水なんですけど私なんかノーブランドのお水とか買ってんのね、こんな感じので、これが 1.5 リットルあるのかな、そう 1.5 リットルでなんか20、30セントぐらいで売ってるの、マジで激アツだから、なんか普通に日本円で50円、60円ぐらいなんですけど、全然ノーブランドでも普通に飲めるのでそれを買ってます。なんかねバルセロナの水って水道水ってなんか別に飲んでも利害なんか害はないんですけど、なんか美味しくないからみんなミネラル水を買ってます。でも水も全然安いっていう感じです。ということで、そういうスーパーで買うものとか、あの外食費とか、なんかお菓子とかなんかアイスとか食べるじゃん、なんかそういうもの含めてだいたい300ユーロとか400ユーロです。でこれは本当にあの皆さんによって違うので、だいたい300、400ユーロぐらいかなっていう感じです。次に娯楽費なんですけど、私マジで本当に我慢してないのね。だからなんか普通に買いたいもの買うの、私別にそんな物欲あるわけではないんですよ。だからなんか必要になったら買うみたいな生活をしてるんですけど、なんか女子ってお金かかるじゃんなんか化粧水とかさ、化粧品とかさ、髪の毛染めたりさ、なんか服買ったりとかさ、めちゃめちゃお金かかるじゃないですか。だからそういうのでなんか400、500ユーロぐらいは毎月使ってる感じがしてます。なんか冬の始まりの時に私めちゃめちゃ洋服爆買いしたのね。その時はなんか800、900ぐらい使ってたんだけど、なんか日本から洋服を私持ってきてなかったから冬服全部買ったの。だけどなんかそういう洋服を買わない、洋服費を抑えたいっていう人はなんかある程度の服、なんか薄着、肌着、冬服みたいな感じのさ、アウターとかあるじゃないですか。なんか1年間で着ようと思ってる服をある程度日本から持ってきた方がもちろん節約になります。私はねちょっと荷物が重くて入りきらなかったので冬服は諦めてこっちで買うことをなんか意思なんて言うんだろう決めてた、意思に決めてた、心に決めてたので、なんかもうそれはねしょうがないと思ってマジで爆買いしましたという感じで、まあ娯楽費は1ヶ月に400、500ぐらいかかってます。で、これは本当にさ、人によって違うじゃないですか。なんか私もさ、節約するときはさ、節約するから、なんか別に使わないときは100とか200ユーロとかで娯楽費は終わるから、なんか本当に節約しようと思えば節約できます。ので、これも本当に人次第なんですけど、だいたい本当に私は我慢しないで物とかを買ってても400、500ぐらいっていう感じです。ということですね、私が月に使ってるお金は1260から1460ぐらいかなっていう感じです。だいたいね平均するとこれよりも多い感じなので、1500ぐらいあれば本当に贅沢な暮らしができているかなっていう感じがしてます。これでね節約しようと思えば家賃とかもねセーブして1000ユーロぐらいで生活している人もいますし、私みたいにねレストランでまかないが出ない人もいるので、そういう人は、まあ、外食をしたりする人もいると思うので、そういった意味でなんか私よりもお金を使ってる人ももちろんいますっていう感じで、まあ、平均的に1500ユーロぐらい使ってるかなっていう感じがします。次に私がこのワーホリのためにどのぐらい貯金をしたかということをお伝えしたいと思います。ズバリ私はですね300ユーロじゃない、300ユーロじゃない少ない少ない300万
を貯めました。すごくないですか。私今23歳なんですけど、マジで高校生の時からコツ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 貯金して節約して、もう物欲ないっていう感じで日本に住んでたので、そのぐらい300万を貯めてこっちに来ました。社会人は3年間やりました。で、3年間マジでガツガツ働いたんですけど、最初マジで給料少なかったのね。で、本当に18万ぐらい、16万から18万ぐらいしかもらってない生活が1年間半続いたんですけど、それでも毎月3万円は貯めてました。東京で結構ね、生活費も高かったんだけど、本当に節約して3万貯めて、できる月は5万貯めたりしてました。で、どんどん転職して給料が高くなってたので、その給料が高くなったところでは毎月10万ぐらいは貯金して300万円を貯めました。で、300万でも全然全部使わないと思います。多分このまま生活していけば、まあ、150万ぐらいで足りるかなっていう感じです。はい。で、最後に私がこっちで稼いでるアルバイトの給料をお伝えします。ズバリ給料は1100ユーロです。大満足。なんで大満足かというとね、私マジでバイトする気はなかったの最初。だけどなんか家賃とかはせめてこっちで、まあ、稼ぎたいなとは思ってたんですけど、家賃とか食費とかも毎月賄えてるので、今のアルバイトに満足してます。なんかチップとかもたまにもらえるんですけど、チップはね、だいたい50ユーロとか150ユーロっていう感じで、その相場がね、本当に月によって違うっていう感じです。私がどのぐらい働いてるかというと、週に30時間働いてます。で、スペインってね、アルバイトっていう業種がなくて、業種っていうのかな、まあ、アルバイトっていう働き方がないんですね。で、働くなら週40時間本当は働かないといけないんですけど、私がその店長になんとか説得をして、週30時間で働いていいよっていう契約にしてもらいました。週30時間働いて、週に休みが 2,3 日ぐらいあって、1100ユーロ1ヶ月にもらうっていう感じなので、結構自分の生活に満足してます。で、最後に2つ付け足すことがあるんですけど、私は本当にさっき言ったみたいに我慢をしない生活を心がけてるので、毎月スペイン国内とか、あとはヨーロッパの中で旅行をするようにしてます。で、なんか旅行費はさっきの生活費の出費のところに入れてないんですけど、だいたいスペイン国内では400ユーロぐらいで旅行できます。で、ヨーロッパ国内、ヨーロッパ国内っていうの、ヨーロッパのところに旅行に行くと、この前エストニアとドイツに旅行行ったんですけど、飛行機とかホテルとか食事代とか全部含めて700ユーロぐらいでした。だからもう全然なんか、その旅行費は完全に日本から貯めてきた貯金を使ってるんですけど、旅行をしたいなっていう人がいれば、まあ、本当に150万とか200万とか貯めれば全然旅行できます。で、最後に保険についてなんですけど、私海外保険に入ってないんですね。で、これ結構リスキーなことで、なんか最初の3ヶ月はクレジットカードの一緒についてきた海外保険が入ったんですけど、今4ヶ月目なので、今年2023年になってからは保険に入ってない感じの生活を送ってるんです。で、なんかね、スペインってなんか乾燥してるからか結構風邪ひくのよ。体調壊したりすることが多いんですけど、だからなんかちょっと病院行こうかなみたいな思ったことが一回だけあったんだけど、なんか保険ないから行かなかったのね。なんかだから体弱い人は絶対入った方がいいし、私マジで体頑丈なんですけど、なんかちょっと保険入った方がいいかなって思いました。でもなんか私まだ若いから自分で言うのもあれだけど、私まだ若いから、なんか風邪ひいてもインフルでもなんか自力で治せるのよ。なんかアクエリアスとにかくいっぱい飲んどけばなんか体治るのね。まあ、だからなんか怪我をしない限り大丈夫かなっていう感じだったので、なんか怪我とかなんか骨折とか捻挫とかしないように頑張りながら、なんか体調も崩さないように、で、体調崩しても薬局の薬で自力で治してます。海外保険に入るとしたら、多分ね、日本で契約すれば20万ぐらいなんですけど、スペインとか普通に海外の保険に直接契約すれば10万ぐらい、10万以下で全然契約できるので、英語とかスペイン語できる人は直接スペインの保険会社とか、あ
あとイギリスとかドイツとかの保険会社にそのまま入った方がいいと思います。はい、ということでそんな感じで、本当にね、みんなの生活習慣によってお金の出費とかは全然違うんですけど、だいたい私の平均的な暮らしをしてるのかなっていう感じがしてます。食べ過ぎてもないし、なんか節約しすぎてもないしみたいな感じだから、なんか普通に平均かなっていう感じで、まあだいたい1500っていう感じでお伝えをさせていただきました。それでは最後まで動画を見てくださってありがとうございました。バイビー。